桐生市は大正10年に全国84番目の市として誕生し、令和3年市政施行100周年を迎えました。この記念すべき節目を皆様と共にお祝いできますことは誠に喜ばしいことであります。これまで長年にわたり町の発展のため知恵を絞り努力を積み重ねてこられた先人たちに対しまして、心より敬意と感謝の意を表する次第であります。桐生の歴史は古く、平安時代に編纂された蜀日本紀には和道7年朝廷に足絹を献上したとする記録が残されており、その後西の西陣東の桐生と称されるなど繊維産業の町として栄えてまいりました。こうした歴史の中で培われた高度なものづくり技術は1300年余りにわたり地域経済を支えるとともに、本市ブランド力の確立に大きな役割を果たしております。現在に目を向けますと、世界規模で猛威を振るう新型コロナウイルスの感染拡大、米中貿易摩擦による世界経済の減速、多発する自然災害などにより我が国経済は深刻な影響を受けており、本市におきましても厳しさを増しています。しかしこのような難局にありましても、人口減少対策をはじめ本市が抱える各種課題への対応は先送りすることはできません。昨年には本市の最上位計画であり、まちづくりの指針となる桐生市第6次総合計画、そして桐生ならではの地方創生を目指す第2期桐生市町人仕事創生総合戦略を策定いたしました。市民の皆様の幸福実感度や持続可能な開発目標 SDGs の観点を取り入れながら、各種事業を力強く推進し、総合計画に定める将来都市像、感性育み、未来を織りなす粋な町桐生を市民の皆様と共に感じ、共に作ってまいりたいと考えております。今後も桐生市発展のため、先人たちが築いた偉大な礎と今日まで伝統を紡いだ熱き郷土愛を受け継ぎながら、新たな100年を見据え、しっかりと歩みを進めてまいりますので、皆様におかれましては変わらぬお力添えを賜りますようお願い申し上げまして、挨拶とさせていただきます。大正10年3月1日、桐生市は群馬県内3番目の市として誕生しました。当時の人口43,155人、市の面積は 11.76 平方キロメートルでした。翌11年の市庁舎建設をはじめ、昭和初期にかけ運動場や駅、病院、図書館といったさまざまな公共施設が整備されていきます。また水道事業は昭和5年2月に敷設認可を受け、昭和7年4月に給水が開始されたことにより生活基盤も整い、桐生市は急速に成長していきます。古くから西の西陣、東の桐生と言われ、織物の町として栄えた桐生市。昭和初期は桐生織物のブランド力を高めた時期です。桐生織物取引所の開設や輸出織物糸染め工業組合が設立され、先進性と独創性を生かした新たな織物産業の形を作り上げていきます。太平洋戦争敗戦後、桐生の町を襲ったのが大型台風です。昭和22年9月のカスリン台風では、渡瀬川と桐生川が氾濫し、甚大な被害が出ました。災害によって
市民生活は大きな打撃を受けますが、暗い影に襲われながらも市民は復興に立ち上がります。昭和25年、桐生市歌市民の歌制定。昭和28年、桐生ヶ丘公園動物園の開園。昭和31年、桐生協定を開始。昭和39年、第1回桐生祭り開催。人々は単なる経済的な豊かさを望むだけではなく、潤いのある暮らし、心の豊かさを求めていったのです。昭和30年代、日本の高度経済成長に合わせて桐生市も発展の道をひた走ります。生産技術の革新、進学率や所得、消費水準の向上とともに、社会福祉や都市基盤が整っていきます。また、近隣町村との合併も進み、昭和43年には市の面積はおよそ132平方キロメートル、市政施行当時の10倍以上もの広さになりました。江戸時代後期から町の一大産業として発展してきた桐生織が、昭和52年、国の伝統的工芸品として認められ、これを機に11月3日を桐生着物の日として定めました。昭和53年には、アメリカ合衆国ジョージア州コロンバス市と国際姉妹都市提携を結び、親善と交流の輪を広げ、国内外を問わず文化芸術などさまざまな分野での活動が盛んに進められています。時代が平成に入ると、市民生活の向上や多様化するニーズに応えるための公共施設の充実が図られます。平成元年、渡良瀬渓谷鉄道と大川美術館が開業。平成2年、桐生厚生総合病院増改築工事落成。平成7年、保健福祉会館オープン。平成9年、市民文化会館オープン。子どもから高齢者まで充実した保健福祉サービスが受けられる仕組みを構築し、誰もが安心して暮らせるまちづくりを推進。さらに観光都市桐生の利便性を高め、新たな観光地域づくりを目指していきます。平成10年、関東最大級の全天候型室内温水プールカリビアンビーチがオープン。流れるプールやウォータースライダーなどを完備。平成17年、桐生市と新里村、黒骨村が合併。食との面影を色濃く残す趣のある町に、自然豊かな山あいの魅力が加わりました。それぞれの魅力が輝く町を目指して、市民との共同産学官連携のもと、新しい桐生市として歩み始めました。平成21年には新里総合センターがオープン。
窓口業務や地域振興施策を担う支所機能のほか、公民館、図書館などを併設する住民生活に密着した複合型の施設が誕生しました。平成23年、桐生市は市政施行90周年を迎えます。日本の旗所と呼ばれ、食との面影を色濃く残す桐生市では、安心と潤いのある街づくり、豊かな市民生活拡充のための施策を強化していきます。90周年の記念事業として、桐生市の近代化遺産であるノコギリ屋根の工場をモチーフにしたキャラクターキノピーが誕生。明るい未来に向けて歩みを進めた矢先、東日本大震災が発生。東北地方を中心に広範囲にわたる未曾有の大災害となりました。桐生市でも最大震度6弱を記録し、家屋の倒壊など多くの被害に見舞われますが、職員の派遣など被災地への支援や復興に向けた取り組みに力を注ぎます。平成25年8月には、桐生市出身の女優篠原涼子さんを桐生市観光大使に任命。その後、篠原さんを起用した観光イメージアップポスターが大きな話題に。平成26年5月、私的旅行で栃木県日光市をご訪問になった当時の天皇皇后両陛下がご来島。多くの市民が両陛下を出迎えました。西暦714年に絹織物を朝廷に納めたという記録から、食と桐生1300年を記念して平成26年にはさまざまな行事が行われ、続く平成27年28年には桐生織の着物のファッションショーなど、華やかで繊細な桐生織物の文化をアピールしました。桐生市内には歴史を彩ってきた数多くの文化遺産があります。先人たちが守り続けてきた桐生市桐生新町伝統的建造物群保存地区、織物産業で栄えた桐生の歴史を伝える貴重な市民の財産です。この桐生市桐生新町伝統的建造物群保存地区をはじめ、市内に点在する6つの文化遺産は、平成27年に文化庁の認定を受けた日本遺産、加賀殿下群馬の絹物語の一部になっています。古くから絹産業が盛んだった上州では、女性が家計を支えてきました。これが上州名物加賀殿下。市内に残る織物工場やゆかりの場所には、そんな加賀たちの夢や情熱が詰まっています。桐生の活気はこういった女性たちの力で支えられてきたのです。平成28年、人口減少、少子高齢化が進む桐生市において、地域外の人材との連携により、地域の課題を解決するため地域おこし協力隊を任命。福祉や農林業、観光などさまざまな活動を通じて地域の活性化に取り組んでいます。平成29年には、空から見た桐生市街を題材に細部まで書き込まれたショッピングモールなどの代表作を持つ桐生市出身の画家山口明さんが桐生市芸術大使に就任。平成30年4月、子ども向けの屋内遊戯施設桐
キノピーランドをオープン。天候に左右されずに親子で遊ぶことができます。同じ建物には子育て支援センターもあり、保護者同士の交流や子育てに関する悩みなども相談できます。時代が平成から令和になると、新たな時代を見据え、地方創生の取り組みをより強力に進めていきます。新里地区で整備を進めてきた桐生武井西工業団地での企業立地が進み、今後の産業の活性化や雇用創出、周辺企業への波及効果が期待されます。さらに人口減少の抑制や活力あふれるまちづくりのため、桐生市への移住定住を目的とした施策も実施、豊かな都市づくりを目指しています。また桐生市の誇りである繊維産業の魅力を国内外に発信する取り組みの一つ、着物議会を開催。市議会議員や市幹部職員が着物姿で議会に臨みました。市の経済を支える繊維産業の振興や伝統文化の継承につながることを期待しています。市民のレクリエーションや憩いの場として、湖のほとりにオープンした梅田大緑地公園は四季折々豊かな表情を見せ、心を和ませてくれます。令和2年には観光振興の一環として桐生市観光情報センターシルクル桐生が誕生。街中観光の拠点として観光案内はもちろん、桐生の物産の販売を行い、桐生市の新たな観光発信基地になっています。公民連携により街の価値を高めるための新たな取り組みにも挑戦しています。地域資源の魅力発信や公共空間の有効活用などによる新たな価値創造を目的に、本町ワンツーフェスやベースオンザグリーン、車道にて桐生もりもりフェスなどの民主導のさまざまなイベントが開催され、官と民の連携により地域に根ざした豊かな暮らしづくりに取り組んでいます。また桐生市は人材育成のための教育活動も盛んです。未来創生塾は群馬大学理工学部を核に、産官学民が連携した桐生初の特別教育プログラムです。子どもに発見の喜びと感動を与えて感性を育み、世界をリードする人材育成と100年先の楽しい未来社会の構築を視野に入れた取り組みを行っています。現在の桐生市では老朽化に伴う各種私有施設の整備が整い、令和3年1月の新市民体育館のオープンを皮切りに、陸上競技場や学校給食中央共同調理場、梅田浄水場などが順次開業を予定しているほか、100周年記念事業の一環として桐生が丘動物園ではレッサーパンダを迎え入れる予定です。地域特性を最大限生かし、地域課題を解決することで持続可能な地方都市を築こうとする取り組みも進んでいます。平成25年に市内周遊観光の移動手段として本格運行がスタートした低速コミュニティバスのマユなど、次世代モビリティを導入した持続可能な地方都市モデル構築の推進や、ゆっくりズムの街桐生を宣言するなど、群馬大学をはじめ多くの市民や企業との連携により、未来の交通インフラの在り方を探り、誰もが住み慣れた地域で自分らしく暮らし続けることのできる街づくりに挑戦しています。
この町には長い歴史と伝統に培われた独自の文化や潤いある豊かな自然環境など様々な魅力があふれています。またここに暮らす人々には町の発展を支えてきた先人たちの心意気や誇りが脈々と受け継がれています。令和3年2021年、市政施行100周年を迎え、感性を育む人づくり、つながりを生かした町づくり、粋な町桐生の実現を目指し、これからも着実に歩みを進めていきます。新時代への飛躍につながるように、桐生らしさを未来へ継承するとともに、夢あふれる希望の街へ。さあ、今から新たなスタートです。